るおばさんいるからここに。それ진짜 맛있네. 練習ね。いや、ごめんなさいな。ひまりと申します。よろしくお願いします。はじめまして、ビンと申します。日本に10年ぐらい住んでまして、日本語喋る。なんでお酒さっきやめたって言ってたけどなんで？一応韓国に帰ってきて、なんか自分結構寂しがってたから日本とか、なんかいろんな YouTube とかの映像とかを勉強するためになんか見るじゃん。で、韓国の最近ってオウニャンパクさんにいるじゃん。その番組を見てたら、なんか成人 ADHD のついてのその番組があったのよ。で、それを見たら全部当てはまるから自分が。そうだよ。いやガチガチこれ。で、それで病院行ったら精神科に行ったら、そうだったの。検査受けたら。わからないからね。本当に。でも今までの人生生き方がちょっとこれが嫌だったなこれ嫌だなって、その ADHD が問題での結果だったの。自分が嫌いだったところがだ治したい方からもう薬もらって飲んでるけど、それ結構脳とつながってるからさ、結構お酒飲まない方がいいって言われて、それこでもう完全にやめた。そう、お酒を飲むと良くなくもっと悪くなる人もいるんだって。でもすごいどうだった？効果はある感じ？めっちゃいい。もう違う人生生きてる。生まれ変わったぐらいの勢い。そう。いや、薬がそうじゃない ADHD の薬がなんか集中できるし。でも、それって ADHD がない人は効かないんですって。でも僕めっちゃ聞い私も聞くかもしれない。そうなの？なんか ADHD のめちゃめちゃ当てはまってて、でもそれ結構あれ行った方がいいよ。行って検査受けた方がいい。わかんないよそれ。そう、なんか昔はその言わない方がいいってなかったけど、日本でもそうだし韓国でもやっぱ公開する人も増えたし、私もちょっとそのわけがあるんだけど、やっぱどう考えても時間に合わせられないとか、こっちのことやりながらこっちが気にな選択しながら違うものを拾って本読み出すとか、そのなんか一個のいろんなところに気になっちゃって、でも注意して自分が意識すれば相手に影響はしない時もあるから、その一概にそうやってね言っちゃうのもあれなんだけど、本当にそれで辛くて会社に毎日行くのが辛い人もいるんだって。朝。私はねその ADHD の友達に「レナも ADHD っぽいよね」って言われて「そうなの？」って言ったら別になんか悪いこととかそういう変なふうに思ってないから「いやでもね私と違ってなんかいい ADHD かも」って言われて「何それ!」と思って。幅があるから。それが悪くない？そう。あとは芸能の友達は多いかも。多い。俳優さんとかも結構多くて。でもそれって精神科問題なの？精神科に行かなきゃいけない？本当に辛い人で自分がもしかしてって思って行って、なんかそうじゃなかったって思って気分が晴れる人もいるし、そこのまでじゃなかったらこれからちょっと気をつけていこうかなっていうのを自分ができれば。自分は治した方から行って薬を飲んでる。どういうところがかもって。もう本当多動が激しすぎて本当に編集しててもなんかインスタでこの画像とかを撮ってこようとかもなってインスタ行って DM 見始めて DM 返信してたら、あれこれ質問来てるなでやり始めて、そこからなんか最終なんかその TikTok ライブとか始めたりとかするタイプの人間なので、割と計画的なイメージがあるんだけどな。結構 P です。なんか仕事の時はこうリスト書いてやろうってなるんですけど、結局リストも1個やるってなった時に続かなくて派生してて、違うタスクを追加してってこっちのタスクやってないとか全然あるんで。そうなの、私も P なの。おかわりいたしますか？ P？ パンも P だおかわの。りよろしいでしょうか？ありがとうございます。マスターで。はい。だからお酒をやめたんです自分。ねっていうよね。本当に全く飲まない？飲みたくならない？ならないの。そもそもさ、僕お酒そこまで好きじゃなかったのよ。そうなの？って思ったってことか。自分はね、だからお酒は好きで飲むわけじゃなくてさ。人と会うために飲んでたそうなの。人と会うツールではあるよね。楽しくなっちゃうから、僕結構人見知りなんで。そう見えないけど。見えなくてごめん、見えない全然。でもね、分かるよ。私も酔わないとカラオケできないんで。酔わないとさ、エリコお姉さんはさずーっと大丈夫なんか怒ってるっていうぐらい恥ずかしいんだって、人見知りなんだって。そうそう。だからなんか結局歌の仕事とかもしてるからさ「おじゃあ一曲歌ってよ」って言われるけど、マジで本当にマジで無理なの。これね仕事と違うから。だから公演の時は
やんなきゃいけないじゃん。その生活のためですし、そうだねそうなんだけど、あれって多分違う人なんだと思う。だから多分やばいなって思う時がある。こうやって集まって、じゃあ一曲どうぞって言ったら手汗やばいな。であと学校の時に授業で、音楽の授業で一人ずつ歌わなきゃいけないとかあるじゃん。とかプレゼンとかするのとかできない。目が多い方が怖くないの。なんか結婚式で歌った時とか人生で一番下手くそだったの。もう一生歌わないって思った。なるほどね。だから注目度が分かっちゃう。顔が見えちゃうからなんですかね。みんなじゃがいもって思わない。あのね、それね、なんか今度大きい公演するんだけどって言った時に、どうして緊張しないの？緊張はしないんだよ。でもどうしてあんないっぱいのところで緊張しないのって聞いたら、みんなじゃがいもだよって言ってた。本当に。だからもともと多分人の目をちょっと気にしちゃう癖もちょっとあるから、お酒飲んでちょっと注意散漫にならないと気使っちゃって喋りませんっていう。なんかでもさ、すごい最近思うことが、韓国の女性って基本化粧しないよね。うちらみたいにさ、こういう化粧でさカフェしてる子あんまいなくない？いや大体バンって子はだって夜の子が芸能人じゃん。しかも絶対土日にカフェ行くとすっぴんの帽子の可愛いジャージ、スウェットでね。でさ、日本ってさスウェットですっぴんでさ表参道のカフェとかいないでしょ。私は行きますけどね。韓国スタイルいなんないだよ。いないいない。六本木とかって結構住んでる人いるからいるんだけど、いるじゃん。おーいるいる。けどそこに住んでる人限定だよね。やっぱ気合い入れて出るよね。表参道。でも週末になってクラブとか夜になると日本よりもっと激しいそうじゃん。 H ラインのワンピースとか真冬なのに素足とかすっごい気合入ってる女の子いるよね。そうとりあえずコートの下はなんか裸ですみたいなの、布薄いみたいな。週末になると美容室行ってやってるんでフルメイクしてみんなクラブとか行く人もいるね。あと歩き方が違うんだって。歩き方で分かるっていう人もいた。ちょっとガニ股めの子が多いの。韓国人でしょ。わかる。おっぱなんで韓国の人はみんなこうやってガニ股の女の子が多いの？こうやってなんかこうやって歩くじゃんみんな。こうやって歩くじゃん。こうやって待ってこうやって歩くじゃんこうやって。日本の人はこうやってわかる？そんな感じじゃん。誰が日本人だ？でも歩き方とかで分かるでしょ。すっごい可愛いのにガニ股が欲しいなっていう子いっぱい見てきたもん。多い多い。韓国人絶対それ、日本人絶対それはなくて、なんか日本人感じはこれがたくさんある。あ、内股ね。逆ね、内股。このイメージがある。確かに確かに。エリコは絶対そうじゃない。あ、そうなんですよ。すみません。なんか歩く時だけ態度でかくて。韓国のおじちゃんの一人。じゃあ後ろからもすぐ分かる。あいつだっつって。なんでだろうね。日本人確かに内股多いし、韓国の人ももう今度見てみ、注意して。なんかさ、こうやって歩いてる方が可愛いみたいな時代あったしね。ぶりっ子とかって内股だったじゃん。あ、まあ確かに。文化で昔から日本人はその聖者をたくさん知ったから、ちょっとこうじゃないかな。よく知ってんじゃん。やっぱすごいね。知ってるよ。韓国って日本ってちょっと昔に腰パンって流行ったじゃない。韓国って絶対ハイウエストじゃない。確かに確かに下ろさないよね。マウジーとかわかる？言ってる腰パンみたいなやつとか流行ったことってあるのかな。ここれるとか。ここに大きい文字が書いてあって流行ったのはギャル。あるある。あるよ。そう、ズボンをさこうやって下ろして履く人いる？韓国って。日本はさ池袋にいるようなね。流行ってたけど。昔も流行ってたよ。ピンクとか入ってるとか、そういうジャージとかでしょ。それめっちゃ流行ってたよ。韓国も？じゃあ一緒なのか、時期が違うだけで。ヤンキーの服装ってどんなんなの？韓国の。確かにヤンキーの服装どうなんだろう。それちょっと時代によって違うけど、昔私の時代でヤンキーはこれをここでこうして、昔すぎ。昔あれ、土方の人？あ、そう、日課ぼっかみたいな。日韓。こうして下体をここでパーッとして、そういう感じがヤンキーだった。髪型はリーゼント？ハイなんだね。リーゼントいるのかな、韓国。確かにリーゼント。ヤンキーでもマッシュルームなのかな。ヤンキーでもマッシュなの。したらイケメンだったらもう何でもよくないって感じになるよね。もうね。女はその昔ケンニンマリ、あ、ケンニンマリ。こうあるなんかがありましてみたいな昔。ここでさ、怖い系、ちょっとなんかみんなつるんでる系とかどういう格好してんのかな。でも僕も結構前だからさ、学校通ってたし、こう制服とか男だったらスキニーで着てた。ちゃんと
そういうのもあった。ルーズソックスは流行ったことない韓国で。お、ないかも。あじゃあ日本今なんだよ。だ。日本のギャルじゃないそれ。ギャルだと。まあ普通の洋服でめっちゃルーズソックス。そうそうそう。ニュージーンズさんとかうんそういやだからほらヤマンバギャルとかいなかったんだよ。これはいなかったね、これは。これとかいなかったんだよね。これ何？こうやって写真、ギャルピギャルピーギャルが日本のギャルー、。ギャルピー。最近韓国で流行ったんですけど。そうだね。でもそうあれだよ。アイブのレイちゃんだっけ。ギャルピー？あ、二人アイドル好き？大好きだよ。最近の推しが会えなくなっちゃってもう推し活やめたらしいけど。なんで会えなくなっちゃったの？もうなんか取れないんであ、チケット。もう取るあのやるのすら。どの世代だってうちら多分世代一緒じゃない？ねでも違うよ。さっ HOT き出てきたアイドルの単語が若かったから聞いてみようぜ。何何？何のアイドルが好きだ？今はニュージーズとライズが好き。いあれ B ちゃんちょっとボンビに似てるよねって私は思うんだよね。や本当にやめてそれ本当に怒られるから怖いからやめてほしいわかるわかるブリーズから怒られるからやめてほしい絶対ここの二人合うと思うのき。今回はまあお酒飲んでるんでなんでちょっとねプレゼントしたいなってものがあってこれがね眠れない時に飲むといいんだって最近こう流行ってるほらビタミンのなんちゃらってあるじゃん。でこれ私も今日ちょっと朝しんどくてですね飲んできたけどめっちゃいいの。嬉しいあり本当にがとうございます。でビタミンよねかわいいね。本当に嬉しいこれガチ嬉しいんだけど爪がガサガサな人かかとがガサガサな人やばいやばいやばい。僕知る私です。どっちかかと行くかかと行く爪行く全然じゃあ爪いただいていいですか？爪行くこれなんかねすごくねいいドイツのデートするときさ彼とか彼女の家行ってさかかとカッサカサだったら多分冷められるから絶対。嬉しい普通にありがとうございます。ちょうどもう手が逆さなります。ぜひぜひめちゃくちゃおすすめなんでかわいい。中でクマちゃんなの。うん可愛いもしかしてそちらにあるのピアノですか？そう？やっぱ最後エンディングひまりエンディングひまりエンディングでちょっとピアノ呼んじゃん。泣くなって。総始業師ですね。泣きそうになってるおばさんいるからここに。それ진짜 맛있네. 연애 시네? 네, 오늘 영업 끝납니다.